こう、こりゃまた、ずいぶんとキラキラな場所に来たもんじゃわい,い。<laughs> 今日は、待ちに待った二人きりのデートじゃ。最高の夏の思い出を、二人で探してみせるぞ。はは、見てみ。海みてえにでっけえプール。 山の蛍みてえにキラキラ輝くあのライトまるで竜宮城ぐみてえじゃ見つけたとうへ月が水面に生えちょるだけか光っとるもん見るとつい癖で飛びついちまうライフワークになっちまったなどうしたもんか

兄貴みてえに独り立ちはしてねえかもだがおいには助け合えるお前みたいなやつがいる <laughs> 海から出てきて以来、世界がますます広く見えるようじゃわいブー！ア海の男であの豪快ぶりおいの兄貴とは違うとわかっちゃいても ついつい張り合っちまうのう星を見るのが好きなやつとも話したんじゃが天の川の両岸に離れ離れの恋人たちがいるって話があってなお前はおいから離れたりしちゃいかんぞいいな この町でそんなにまでして見つけたいものがあるならおいなずっといつまでもお前と一緒に探してやるわいままあとりあえず気分転換に泳ぎに行くかもうわなんじゃい,い急にくっつきおってこの山幸彦の兄貴ぶりに甘えとうなったか <laughs> そうかそうか こっち来いほれほれこのキラキラなプールよかおいのお前は輝いとるわい。なくさねえよう。これからずっと大事にすっからおいとつがいになってくれ、うん、愛しとるぞー 夏じゃ、夏じゃデートの季節じゃ今日こそは、あいつのハートを一本ずりじゃ狙いの場所に釣り出して、いいタイミングをひたすら待つんじゃここじゃ来た来た来た あっちゅー <laughs> まあ、まだまだじゃよし、今じゃこの世のどんなキラキラよりも、今日のお前は輝いとるぜ決まったぜ完璧すぎるくどきゼリフじゃ 最高じゃったぞ今日のお前とのデートもっともっと2人で思い出見つけような「超過ゼロ」はあ立派な兄貴に並ぶ日はまだまだ遠いようじゃのう。 さあ、さあ、じゃんじゃん持って行ってくれどうじゃ、太っ腹の兄貴を尊敬し直したじゃろうえ、お代をもらいす、すまんかった。そろそろ祭りも終わり。なんやかんや楽しかったわい。どうじゃ、この後と二人でバーベキューでもするか 山の幸も海の幸もてんこ盛りでな。<laughs> 夏のトラブルなら自然保護官のおいに任せとけ履物ばっちり道具もオッケーやる気は十分うなぎ登りじゃ行くぞーえー、逆方向じゃとま待っとくれ 東京放課後サモナーズ夏の思い出おいとお前でいさりに行こうぜこの山幸彦兄貴にどーんと任せとけ